皆様、こんにちは。東ひかりです。こんにちは、インタビュアーの山口智子です。さて今日はぜひひかりさんがやってらっしゃる事業、お仕事について詳しく伺いたいんですけれども、訪問介護の仕事で、しかもその中でも難病の方向けの訪問介護をやってらっしゃる。なんかすごくね、その現場って大変そうなんじゃないかなっていうイメージがあるんですが、ぜひお仕事のことを教えてください。はい、そうですね。結構私も最近ですね、私はね、ビジネス交流会の部にもね、入っていて、7年ぐらい活動してる中で、本当にお仕事のことって話してこなかっ